はい、ワズツー。声聞こえるかな？音声と映像問題なかったら教えてください。音声と映像問題ないかな？テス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 。聞こえますか？今日は音でかいかな？ちょっと。テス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 テ
2019年1月の31日、23時36分です。先ほどね、捨て頃に出る辰彦の家に行って、今帰ってきたところです。どうも、お疲れ様です。いや、生きててよかったね。うん。生きててよかったよ、辰彦が。問題ない。はーい。よかった、よかった。うん、もうお疲れ様です。今日は皆さん大変だったね。うん、いや寒かった。今日寒かったね。まあまあ、生きてりゃ、生きてりゃいろんなことあるさ。なんくるないさ。いいことばかりじゃないよ。乾燥してるね。すごい寒いね。ねえ、みぞれの雪は少し降ってたけど。雪降らないんじゃないかな。そこまで寒くないけど。コンティニューコインありがとう。サンキュー。まあ生きててよかったよ。帰ってくるとき、いや雪降らないと思ったんだよね。今日すごいあったかかったから。お茶爆ありがとう。お茶爆ありがとう。台湾も寒いんだ。そっかそっか。なんかさっき道歩いてたら、なんか映画のシーンで撮りたいなと思ったのが、でっかい水槽に、でっかい縦長の円柱の水槽を見て泣き叫ぶ男の映像を思い浮かんでた。お疲れー、お茶爆ありがとう。なんか水槽に向かって泣き叫ぶ男の映像をね、頭の中で妄想してたね。それを鉄パイプでバーンって叩き割るっていう。でバリバリって割れて、中の水がブシャーって出ると裸の綺麗な女の子が出てくるっていう。そういうなんか映像のイメージが。なんで背中にコメント書かないんだろうね、誰もね。書いてあげればいいのに。うん、かわいそうだよね。あそこまで行くといじめだよな。エセアカが復活したのはヨッサンのおかげじゃない。ヨッサンがオワコンオワコンつって煽って、少しいい兆しになったけど。エセアカすごい好きな配信者だから、頑張ってもらいたいんだよね。俺カメラはね、α7-3 だね。俺のメイン機は。サブカメ欲しいけどね。アクションカムが欲しいけど。まあまあ、今は1個でいいかな。メインカメラは α7-3。あと、ロジクールのブリオとかがあるか。まあ、ブリオがあれば問題ないか。いいじゃん、稼いでるのはいいことだよ。じゃんじゃん稼いだ方がいいよ。稼いだ方がいいでしょ。
な、ね、稼げるときに稼ぐべきだよ。こんばんは。まあね、落ちるところまで。まあ俺も人のこと言えないよな、本当に。あ、俺の話？それとも。苦しいね。もがいてるね。2月すごいね。1500万配信者に還元するって。あれマンスリーなのがちょっと嫌だけど。結局儲かるやつが儲かるだけだっていうね。みんな和戸さんとかね、和戸とか、和戸か和戸さんとか、和戸ちゃんとか、和戸ちゃんもいるね。何でも好きに呼んでいいよ。ドアノブって呼ぶ人もいるし。椅子は200万ポイント、200万もらえるんだ、すごいね。まあいいんじゃん、仕事しながらでもしなくても。俺は仕事しながらやってた時すげえ辛かったけどね。なんかチャンスを逃してる気がして、配信やりてえと思って仕事辞めたけど。リスワンも200万ポイントもらえるんだ、マジですごいね。200万もらえるのリスワンで、すげえな。本当に？え、リスワンちょっと見てみようか。あれ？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 キャプチャーこれか。よいしょ。これか。よいしょ。総額1500万プレゼント超感謝祭。マンスリーランキングの賞金が大幅アップ。200万円。リスワンプレミアム、プレミアムリスワン。1位200万ポイント。あー、1ヶ月で1位か。すごいね。これはすごい。200万もらえるんだ。プレミアムリスワン。すごいね。閲覧1位の人は、すごいことになるね。あ、お疲れ、バーガーありがとう。作業所だね。うん。達彦生きてたね。うん。心配で、面倒太郎さんとランさんと俺が行ったんだけど、救急車、消防隊、警察いっぱい来て、で、ベランダから侵入したんだけど、帰れって怒鳴ったらしいね。白熊スタンプありがとう。俺はビギナー枠はなくすべきだと思ってたから賛成かな。ふわっちは赤字じゃない。ふわっちは、お、すごい儲かってるでしょ。まあただ顔は見れてないけどね。お茶ありがとう。顔は見れてないね。話せなかったね。うん、まあでも生きてりゃいいよ。人間だから人に会いたくない時もあるだろうけど。あ、辛いんでしょ。でもまあ今日会ってね、全部吐き出した方が良かったんじゃないかなと思うけどね。話聞いてもらって、辛いなら辛い、弱くてもいいんだよ。いいことばかりじゃないもん人生。弱くてもいいよ、ダサくてもいいんだよ。さらけ出さないと余計会いづらくなるし、余計配信つけづらくなるだけだと思うよ。弱くてもいいからさらけ出してほしかったけどな。達彦病んでるみたいね。俺がいるかいらないかっていう感じじゃなくて、俺は別に個人的に達彦に会いたいと思ったから行っただけだから。いるかいらないか、まあいろんな意見あるだろうけど、自分の感情に従って行っただけだよ。
関係ない人には関係ない話だし、関係ある人には関係ある話だし、すっきりするすっきりする、泣き叫んでいいと思うよ。綺麗事なんか言ってないよ。会いたいから会いに行ったんだよ。レイズから花火来る？前おすすめした物件の方、スタニパータとかダンマーパータかな。まあスタニパータは読みやすいと思うよ。あの中本はじめさん、中本はじめさんかな。ブッダの言葉だったかな。日本語訳されてるでしょ。まあまあ助けてって言えないん。助けてって言えたらいいんだけどね。荒屋敷とかの図が出てるやつ、あれはね、あれは、あれは仏教の本じゃないね。あれは、名前出てこないな。名前出てこねえわ。荒屋敷とかに興味あんの。調子悪いっすね。こんばんは。よくないっすね。ハートありがとう。お疲れ様。昔つながったよ。荒屋敷って簡単だよ。あの深層心理のこと、荒屋敷マナ敷って言って、人間にはデータベースがあって、無意識の領域にそこにそのデータが蓄積されていくっていう、そのデータ自身が人格だと思い込んだり自我だと思い込んでるもので、実は自我なんてものはないっていうことを説明してる。正直な感想、辰彦が生きててよかったっていう、それだけ。辰彦は自殺するする詐欺だったね。自殺するするって言ってて、で配信者が駆けつけて警察も介入して中開けたけど普通に生きてたっていう、そんな感じかな。まあとりあえず生きてれば何でもいいよ。いいことばっかりじゃないでしょ。動いてよかった。アイワズツ、また配信者の社会的イメージダウンに一役買った、貴様。そう？なんかイメージ悪くなった？よくわかんないかな。そうだね。どんなにクズでも恥ずかしくても生きるべきだね。雨の中お疲れ様でした。ああ、とんでもないです。ありがとうございます。ガムだね。
リスクを取るの否定派？リスク、ノーリスクの方が危ないっていうのが俺の考えかな。何もしなくてノーリスクなやつの方が俺はリスクに見える。チャンスを拾うんだったらリスクは必ず伴うから。閉まってきたね。はい、いらっしゃい。できてた。今日はね、あの後帰りにカツ食べてきたね。味噌カツ食べて帰ってきた。生きる価値があるかどうかは人が決めることじゃなくて、なんだろう。俺は命を大切にしないやつは嫌いだよ。自分で一人で食べてきた。私は払ったよ。そうそう、ツイッターに載せたでしょ。出るようになったよ。YouTube でした。ああ、ありがとうございます。あんまり死にたいやつは死ねばいいっていうのはあんまり俺は共感できないかな。はい、和骨。なんだろう。あんまり共感できない。あ、そうなんだ。ミラーしてたんだ。似合うか似合わないかじゃなくて、つけたいかつけたくないかだから。アドの写真いいね、ありがとう。俺ももっといい写真が撮れるように頑張るね。身につけたいものを身につけるよ。イエス。物販はね、ステッカーだけかな、今在庫あんのは。ステッカーだけ。もうすぐ T シャツ再販しようかなと思ってるけどね。今月は全然稼げてない。ワースト記録叩き出したね。ワースト同時放送だよ、俺はいつも。コテハンがいい人はツイキャスに行ってもらって、匿名がいい人はフワッチでって言ってる。ワースト記録叩き出したね。トリコ T シャツ再販するよ。予約があれば売るよ。欲しい？あ、連絡ください。あれね、あれ。
まあしょうがないよ。稼げないときは稼げないし。家賃は払えた。ココア様の写真はココア様が働いてるお店だね。俺は夜寝なくて寝たいときに寝る人だから大丈夫だよ。寝たいときに寝て起きたいときに起きるから。放送をつけて辰彦の家行くやつは絶対に許さないって言ってた。いいんじゃない？許さなくても。いいんじゃない？何もしないやつに何か言われたくないよ。やりたいようにやればいいじゃん。いや、何もしないやつは別に、何もしないやつに何か言われる筋合いはないよ。稼げるときに稼ぎたいかな。生きてた。まあ、辰彦が迷惑がってる。ああ、じゃあもう二度と、周りの配信者がもう口にも出さないんじゃないの？それでいいんじゃない？それが、ありがたいって思うか、迷惑だって思うか、辰彦の問題だから。だから、いいんじゃない？もう二度と誰も名前出さないでしょ。配信外で連絡取れなかったんだもん。しょうがないじゃん。あ、訃報か。ありがとう。お疲れ様です。まあまあ、いろんな意見があっていいんじゃない？俺は自分で考えて自分で行きたいと思ったから行っただけだから。別にそれに対してとやかく言う人はいていいと思うよ。何が正解とか何が不正解とかないし。帰ってきた。今家に着いた。もし直接意見言いたい人がいるんだったら聞くよ。あ、電話でも何でも LINE でも LINE かけてきて。受け付けるよ。そうだね、キャスは全然人集まんないね、俺は。電話かけてきていいよ、言いたいことある人は。俺の LINE に。生きてた、生きてた。LINE がある。俺のプロフィール欄に書いてあるよ、 LINE。 いいな、売名でも何でも。好きに言っていいよ。はい、お疲れ様です。いや、枠出てきてね、話せばよかったのにね。辰彦は。ヨシタンって誰かわかんない。最近稼いでないっすね。
いや、監督業って、監督で俺仕事にしてないからお金1円も稼いでないよ。業になってないね。ほんとユーコインありがとう。外配信やってるよ、俺全然。だからご意見があるなら凸かけてくれよ、いいじゃん。何でも聞くって、言いたいことも言うよ。凸かけてきなよ、不平不満があるなら。収入は今何ですか？配信ですね。言いたいこと聞くって、かけてきなよ。達彦生きてたよ。お茶爆タイムです。お茶、もしよかったらお茶爆お願いします。生きててよかったね。ありがとう、ボタンさん。お茶ありがとうございます。お茶爆ありがとう、ボタンさん。ありがとうございます。あざーす、サンキューです。ステゴロ出ますよ、僕。第一試合に出ます。どうしてるか分かんないよ。分かんない、分かんない。どうしてんだろうね。お茶爆100ありがとう。金魚姫、お茶爆100ありがとう。ありがとうございます。ありがとう。ありがとうございます。まあ、いろんな人撮りたいですね。依頼があったらもう撮るっていう感じで。俺、元嫁に DV したとか薬してるなんて俺は一言も言ってませんよ。俺そんなこと話したこと一回もないよ、69号さん。何の話？俺、達彦が元嫁に DV したとか薬してるなんて言ってないけど。やめて、そういう言ってないことを言ったっていうのやめて。いや、正しさを証明しようとかそんなのはないよ、俺の中で。行きたいから行っただけだから。とやかく言われるのは慣れてるから。お茶爆ありがとう。対戦相手はみやび。キャスも同時配信っすね。キャスも同時配信っす。コンティニューコインありがとう。慣れてるよ。部屋の雰囲気変わった？そう。お茶ありがとう。嫁はやりまんって言った。それは言った。
結局生きてたよ。結局生きてた。うん。のんさん、のんさんね。うん。こんばんは。愛はしなかったね。愛はしなかった。で、達彦は放送やったの？結局。生きてたよ。タートルネックで試合出てほしいって言われた？誰が？いいじゃない、怒りたい人が怒れば、うん、あ、お疲れ様です。どうも。今月稼ぎはワーストだね。配信始めて一番低い。ワーストです。20万いってない。達彦に謝ることなんかないけど。何、達彦に謝れって。ドアノブにね、カップラーメンとお茶を、要はなんかランさんが腹が減ってる時はいろいろ悩むから飯いっぱい食べてほしいって言って、コンビニ寄ってなんか袋にいっぱい食い物、カップラーメンとか弁当とか買って、お茶と食い物だね。あとメッセージ、いや、いい、別にアンチコメント流れていいよ、別になんだかんだとか言って、うん、心配だから行くでいいじゃん、うん、でそれが達彦が迷惑だって言うならもう達彦と関わんないよ俺は、うん、それが達彦が迷惑だって言うなら俺は達彦の名前今後一切絡まないし出さないしっていう、うん、その捉え方は達彦次第じゃないの。ありがたいと思うか迷惑だって思うか、それは本人の問題だから。開き直りじゃないよ、全然。俺は、なんだろう、普通にほっとけないけどね。あ、好きに解釈していいっすよ。だって配信中にしたんだもん。じゃあ達彦が配信で死にてえっていう配信しなきゃいいじゃんじゃないの、うん、牛丼屋に牛丼作るなって言ってるような話だろ、うん、配信者なんだから配信するよ。お疲れ様です。だから途中で切ったじゃん俺配信。
俺途中で配信切らなかった？は？俺途中で配信切ってるんですけど、そもそも。言いたいことあるなら突っかけてこいよ。聞いてやるから。言いたいことあるならかけてきな今。今貼るよ。はい、お茶爆ありがとお疲れっす。お疲れっす。お疲れ様です。嫌われることした。わかんない。あ、1万人もいたんだ、閲覧。へえ、知らんかった。すごいね、閲覧そんな爆発してたんだ。別に俺は善をやったつもりないもん。自己満足だよ、自己満足。
偽善どころか善ですらないと思ってるから、悪人でいいよ俺。いや嫌いでいいよ。そうだね、バブー達彦って小手半をつけたの俺だね。だ住所わかんないんだもん。住所わかんの便所さんだけなんだもん。しょうがないじゃん。ご飯食べたよ。だから言いたいことあるな、トツかけてこいよ。話聞くから。なんで誰もかけてこないの、こんだけ人数いて。俺は達彦の安否確認しに行こうと思って、で便所さんが住所わかるから便所さんについて行かせてくださいっつったの。行こうと思った。だって達彦だずっと絡みあんだもん。あいつが配信やる前から俺知り合いなんだもん。ここのリスナーなんだもん。普通について行こうと思うのが普通だろ。自殺したって言ったらそんな普通のこともお前らわかんねえの、バカだろ。何もしてないで偽善が偽善がって言って、お前ら助けもしねえじゃん、会いにも行かねえじゃん。何にもやんないやつに何か言われたくないよ。ボケっと見ては誰かの悪口書いてるだけじゃねえかよ。本当に死んだらどうすんだよ達彦が。バカだろ。違う？まあいいんじゃん。別に俺は自分がやりたいことやったから、別に叩きたきゃ叩けばいいじゃん。いや関係ないんでしょ。俺は関係あるから俺と達彦は。何売名目的って、もう勘弁してよ。ちょっと売名する、売名に困るほど閲覧低くねえわ俺、いや死ねばいいとは思わないかな俺は。便所さんしか住所を知らなかったの、達彦引っ越してるから。俺が知らなかったの、あの達彦の住所住まいを。まあ無事でよかったよ。死なせといた方が達彦のため。ほー、あんまそうは思わないけどね。俺は生きててほしいから、俺は達彦生きててよかったなと思ったけど、頑張ります。家にいた。俺はだって中西マンが死にかけた時、中西マンと会ったことないけど会いに行ったよ。何が悪いの、分かんない。 OD してたかどうかは分かんない。俺も無駄な命はないと思うね。いいじゃん俺と達彦の関係なんだから。達彦が、達彦のリスナーは心配してたし、俺も心配だったし、で心配してた人間が動いた。
関係ないやつがとやかく言ってるでいいんじゃないの。ロハコさんはだって死んだ後に気づいたんだからしょうがないじゃん。もう死んでたんだから。俺配信6年かな。生きててよかったな。生きてんだから何でもいいよ。命は帰ってこねえから。よかったよかった。よかったよ。ショックじゃないよ。俺は配信つけるなとか言って、だったら配信見た1万人は何なのかっていうことよ。配信つけてたから龍彦のことを知ったわけじゃん。もともと龍彦の閲覧なんか20しかないわけだから。人の、なんだろう、人を叩いてさ、で自分は叩かれなくて見はしますっていう神経の方がおかしいと思うよ。というか、龍彦の家にいたのは3人しかいなかったってことでしょ。行動してない奴に俺はとやかく言われたくないね。
俺らまともじゃないよ。俺らまともじゃないよ。開き直ってるも何もないでしょ。まあ生きてて何よりだよ。うん。話は俺はしてない。ドアノブ越しには警察が封鎖してたから、消防隊しか中に入れなくて、で消防隊の人が中に入ったっていう報告は聞いた。カズヒコ生きてた。うん。生きてた。わかんない、会えてないから。うん、警察隊がベランダから救急隊が入ったんだけど、帰れって怒鳴って、本人が面会拒否したからって言って、あ、じゃあ帰りますって言って、うん、入院はね、本人が拒否してるからできないって。警察にその権限がないの。処置入院とか本人の、その、
希望がないとできないっていうふうに警察官は言ってた。俺は入院した方がいいんじゃないかなとは思ってるけど、俺はそう思ってる。入院にはなってないっすね。さて、日付が変わった。1月ひどかったね、収入ね。ひどかった。1月はひどかったね、ちょっとね。じゃあ、狐枠、花火上がんないんで、通常枠やります。通常枠いきます。お疲れ様です。お疲れっす。